じゃあ今回は動画じゃなくて音楽の動機のさせ方についてちょっと動画を、進めていきたいと思います。まず最初にですね、その音声の元となるなんかサイト、もし YouTube だったら YouTube でなんかその欲しい音楽のとこまで行きますね。で、まずこういうふうに動画しか最初は流れないと思うんですよ。で、そこで、今回使うのは、この、オフライバーティー、オフリベルティーか、ちょっとよくわかんないですけど、これを使っていきたいと思います。でですね、まず最初にやることはですね、欲しい場所まで行って、で、その上にあるこのリンクですね、この URL ってやつですね、それをコピーしてあります。コピー。で、または、CT、コントロールプラス C で、コピー。それを、ここの、枠の中に貼り付けてあります。コントロールプラス V、または、右クリックで貼り付け。で、それで電源ボタンを押してあります。そしたら、こんな風になるんですね。で、今回は音楽だけ欲しいので、こっちですね。MP3 ですね、こっちは。そしたら MP4 になります。で、ここをクリックしてやります。そしたら、こんな風にダウンロードされるんですよ。で、それのフォルダを開いてあります。そしたら次にですね、YouTube、あ、YouTube じゃない。iTunes を開いてあります。で、その時に、iTunes は、ちゃんと、同期させたい iPhone を繋いでおいてください。こんな感じですね。ちょっとシリアル番号見えてる。で、そこにですね、ダウンロードしたやつを、ドラッグ&ドロップで、離してやります。そうするとですね、項目でこういうふうに追加されますね。ちゃんと音楽も入ってますね。で、この曲を同期させたいそういう時はこの iPhone、 自分の iPhone とかに来ますね。そしてですね、まずミュージック行って、最初チェックボックスがついてないと思うんで、チェックボックスをつけてあってください。こうクリックして、そしたら、ミュージックライブラリ全体って多分最初なってると思うんで、で、そこクリックしてあって同期させてあげます。はい。で、そうするとですね、もうこれで音楽が同期されるんですよね。多分これでならない人はちょっとわかんないですけど、だいたいもうこれでなると思います。はい、じゃあこれで同期されてると思います。はい、で、こうなってましたね、今さっき。こんな感じで、まず最初に YouTube もしくは何か他の動画サイトとか、そこの音楽が欲しいっていう場所に行きます。で、そしたら、サイトの動画の、
もしくは音楽のチャンネルじゃなくて、URL を、リンクをコピーしてあります。次にこのサイトに行って、貼り付けで電源ボタンを押してあります。で、そしたらこんな風になるんで、上の方が音楽のファイルなんで、音楽が欲しいときは音楽のこっちをクリックしてあります。で、そしたらダウンロードされて、そのフォルダーから、その音楽をドロップ&ドロップで持ってきてあります。で、自分のデバイスのミュージックで音楽を同期させてあるチェックボックスをオンにしてあります。で、それで同期したら、あとは終わりですね。じゃ、どうもご視聴ありがとうございます。